おはようございます、こんにちは、こんばんは、豆腐です。ってことで今日も元気にサカツクやっていきましょう。よろしくお願いします。さて今回ですね、何をやっていくかといった話なんですが、こちらスターチャレンジということでですね、この新星5選手、星5でも何でもなかったんだけど、まあ強化できるね、このリワンドフスキー、どんな感じで作っていったらいいかっていうところをちょっとね解説していきたいと思います。ってことで早速やっていきましょう。毎日ねこんな感じでサカツクの動画アップロードしております。ちょっと噛んじゃったんですけれども、まだねチャンネル登録をお済みでない方はぜひチャンネル登録ポチッとしていただければ幸いです。ってことで早速やっていくんですが、ですね、まずこのスターチャレンジでレバンドフスキー、もうレバンドフスキーって言っちゃったんですけど、レバンドフスキーを育てるにあたって皆さんはどんなセンターフォワードが欲しいかを考えてください。プレースタイルはストライカー、ポジションはセンターフォワード、ここだけは固定です。でこの選手を自由に育成することができるんですが、どんな感じで育成したいか、どんな選手にしたいかってことも先に頭の中で考えておきましょう。一応これ何回でもやり直しができるって書いてあるので、まあ、何回でもやり直しをすればいいんですが、やっぱりね変わらないところがありますので、その変わらないところをいかにやっていくかって感じだね。ここプレースタイル変わらないカウンターの選手、まあ、ポーランドの選手っていうところもそうだし、センターフォードっていうところも変わらない、ライトウィングにしたいなとかって思ってもライトウィングにはなってくれないわけですよ。じゃあ自分が何をやっていくかっていうところですよね。うん、さあ、じゃあここで考えなければいけないのが、まずはこのカウンターの選手、自分がどう運用するかです。まあ、分かりやすく言うとですね、私のこの例えばフォーメーションコンボインペラドールイモルタルにおいて、カウンターの選手を私がねどう使うかっていうかって話なんですが、私の場合はカウンターのセンターフォワードはインモービレに選手交代するためにいると言っても過言ではないです。なんで私のセンターフォワードのポジションに置く選手っていうのはあくまでもカウンターである以上、まあ、カウンターじゃなくてもなんですけれども、とりあえずは前半しか出ないんですよね。まずここが私の運用方法。例えば逆に今回手に入れたレヴァンドフスキーをフルで出場させるっていう考え方も悪くはないですし、後半から出すって考え方でもいいんですよ。これが後半から出すって考え方でもいい。ただですね、カウンターの選手でレジェンドマッチをね結構しっかりやっている方だったら、復刻とかでもねしっかりやってる方だったら、インモービレがいなかったとしても、インザーギがいると思うんですよね。フィリッポ・インザーギがいると思うんですけれども、インザーギめちゃくちゃ優秀なんですよね。スパサブあって総合値9000超えてて、ラインブレーカー大舞台に強いで、レジェマなので貫突もできて、スピードシュート丸かトーレで、能力的にもシュートがね AD 上昇で悪くないで、トラップ AB って感じで、センターフォワードとしてすごく優秀な選手なんですよね、フィリッポ・インザーギ。私もインモービレが来るまでは彼によくお世話になっていたんですが、って考えるとなかなかね途中交代でレバンドフスキーを使わなくてもいいかなとは思います。結構というか、まあ、たまにレジェマの復刻が来るので、そこでインザーギが来るのだとしたら、レバンドフスキーを途中交代枠で育ててしまうと、そこでね被っちゃうと役割が、まあまあ、あのインザーギは私は取らないよとかね、まあ次いつ来るかも分かんないし、今持ってないから途中交代枠でもいいよとかって方も多いかもしれないんですが、まあ、そこは自由にしていただいて、まあ、この自由にしていただいてっていうのも今回のイベントのすごくいいところですよね。じゃあフルスタメン、フルで出したいんだったらどんな選手にするべきなのかっていう話をしていきましょう。フルで出すカウンターの選手の場合、まず求められるのはセンターフォワードである以上は得点力ですよね。シュートとトラップとかが高いといいかな。あとはキープとかが高いと嬉しいですね。あとやっぱシュートね、シュート、まあ、パスよりもドリブルかな。はい。で特徴で求められるものは、これは個々の感性によるものでもあるんですが、フルで出すんだったらスーパースターじゃない超回復ですとか、あとは根性だとかね、スタミナ系の特徴をつけるのも悪くないかなと個人的には思います。っていうのも最近やっぱりそのディフェンスの選手たちもね、すごく相手のスタミナを削るスキルっていうのを持ってて、例えばこのデストロイタックルとかね、まあ、タックル、ダイアップで対象選手の1人スタミナ大ダウン、まあ、こんな感じでスタミナがっつり削るスキルを、結構ディフェンスの選手たちとか、あとはセントラルディフェンスミッドフィルダーの選手が持ってることが多いです。
うん、まあ、あのミッドフィルダー限定のリベンジパスワットとかもあるんですけれども、そうじゃなくても結構あのやっぱフォワードってスタミナが削られる、特に走り回ることも多いので、そうやって考えるとですね、スタミナ系の特徴がフルで使うんだったらあると嬉しいよね。はい、自分でレバンドフスキーの育成をしていく中で、特徴を見ていく中で一つスタミナ系の特徴を入れれたらいいんじゃないかなと思います。うん、そういうところも考えてね、つけていかなければいけない。でスタミナ系の特徴を入れるのもいいし、あとはインターナショナルカップで活躍させたいんだったら大舞台に強いとかをつけると面白いですし、あとやっぱりこんな感じでね、エアコマンダーみたいにヘディングスキル発動率ダイアップだとか、あとは野生の嗅覚ね、シュートスキル発動率ダイアップ、特徴として、スキル発動率を上げるものがあると嬉しいかなと思います。ただそれはあくまでもこのステータスの遺跡特訓のところでつけられますので、結構ね、なんていうのかな、この変な話つけなくてもいいわけですよ、これを。それがレアでつけなくてもいいってなかなかね、なかなかというか選択肢として普通ありえないので、発動率を削って逆にゴリゴリ特徴マックスでつけるって選択肢もありですね。ただここでじゃあ、まあ、フル出場させるのであれば、まあ、回復系とかねスタミナ系とかがあると嬉しいよっていう話で、インターナショナルカップで使うんだったら大舞台に強いあると嬉しいよって話をしたんですが、途中交代前半のみ出場として考えた場合どんな選手にしたいかって話なんですけれども、前半のみで考えるのであればここから2択に分かれます。また前半だけで行きたいけど、で後半例えばインザーギとかねインモービルに変えるけれど攻撃的にいてほしい、前半だけだけどこいつに得点力を求めるよっていうチームにするのか、それとも前半だけで後半インモービルに変えるからこいつに得点力はいらないよっていうパターンですよね。おっとバッテリーが少なくなっていくんですが、得点力いるよって人は、まあ、普通のフォワードにしてください。でスタミナ系を考えなくていいので、まあ、一匹狼でもいいですし、あとはね孤高とか、まあ、ガラス系でもいいですよね、あれば。でもやっぱ孤高とかとはフィジカルとかね、フィジカル上げるやつとかいいんじゃないですか。あとはやっぱシュート上げる特徴とかがあるといいと思いますよね。普通に強い、特に前半だけということで、スタミナ系も気にせずねバリバリ攻撃シュートに特化させていただけたらななんて思うんですが、ここでいやお前に求める役割はインザーキが来るまでのインモービルが、来るまでのつなぎだと、前半のみでいいんだと、かつそこで俺が求めるのはディフェンスだという場合は聖域とかね、で逆にスキルもパスカットとかタックルとかつけてもいいし、で能力アップのところもドリブルとかつけずに結構ゴリゴリ守備的にしてもいいわけですよ。すごく自由が利くので、このレバンドフスキーをめちゃくちゃ守備的な選手に育てるって選択肢もありなんですよね。でこの例えばインペラドールインモルタルを使うのだとしたら、 OMF がすごい自由に動ける代わりにセンターフォワードを低い位置まで持ってきて、逆のこういう形に、ね、逆三角形みたいな形にすることもできます。はい、まあ、もちろんセンターフォワードと OMF を、まあ、例えばねウイングの選手をすごい高い位置まで上げて、まあ、前半はこいつら2人でね、まあ、高い位置でワンチャン点取れたらいいなぐらいで、まあこんな感じで OMF とレバンドフスキー並び立たせてね、引かせて守らせるとかでもいいわけですよ。はい、で、引かせて守らせるために聖域つけましたとかね、すごくいいんじゃないかなと個人的には思います。まあ、こんな感じで守備的にしてもいいし、なんでね、あの今現状でいる選手で言ったら、分かりやすく言ったらロベルト・フィルミーノみたいなね、リバプールガチャで来ていたロベルト・フィルミーノみたいな感じで育てる、さらにあれの守備的にするっていったような形でね、育てていくっていうのも面白いんじゃないかなと思います。なんで自分がまずはどんな選手が欲しいのか、スタメンの方から考えてですね、自分のインターナショナルカップではなく、自分のリーグではなく SWCC で自分がどんな感じのチームを作っているのか、どんな感じのカウンターのチームにしてるのか、まあ、カウンター以外でもですね、そんな中で例えば守備的に行きたいんだったらまさしくフィルミーノね、フィルミーノすごいですからね、聖域でパスパスカットダイアップで、逆襲でシュートスキルパスカットスキル発動率ダイアップ、5つの範囲でスタミナ落ちないで、スキルもメインが一番メインがパスカットですからね、これ玉際の魔術師もパスカットね、ダブルパスカットですからね、で能力アップも AB パスカット持っちゃってたりしてね、こんな感じで
ゴリゴリこんな守備的にさらにレバンドフスキタックルとかつけるとかもできるので、そんな感じでね、自由自在にやっていただけたらなと思います。ってことでまずはね、どんな選手に育てたいのか皆さん考えてから挑んでいただけたらなと思います。ってことで今回の動画はこんな感じで、ここまでご視聴ありがとうございます。皆様のゲームライフに乗っております、トークでした。バイバイ。ここまでご視聴ありがとうございました。チャンネル登録を済みてない方はグッドボタンを押してないよって方はね、ぜひぜひやっていただけると私の励みになりますのでお願いいたします。もしよろしかったら次の動画もね見てってください。それでは皆様の良きゲームライフを祈っております、豆腐でした。バイバイ。